はい、皆さんこんにちは、ファナムです。今日のファナムチャンネルは古事記を読もうということで、今日はこの雨の日鉾の3つ目の内容についてお話を進めていきたいと思います。今までの内容としましては、この赤い玉がですね、あったんですけども、この赤い玉をこの新羅の王子であった雨の日鉾がこれをもらい受けて、その玉から生まれた女性とですね、結婚したんですけども、この女性が浪速の方に逃げていった、それを追いかけてきたのが雨の日鉾ということになります。今日は3つ目の内容なんですけども、実際この古事記にどうして掲載されていったのかということについてもお話をできればというふうに思っております。はい、それではですね、雨の日鉾のその3ということで、お話を原文を見ながら解説をしていきたいと思います。まずこちらに上にですね、原文がありますけども、雨の日鉾がですね、この妻を追って、そして渡ってくるというところがわかると思います。さらにこちらに浪速というところがありますけども、浪速のところにですね、至るというところで、ある神がですね、渡りの神っていうんでしょうかね、現れて、そして塞ぐと、入るのを塞ぎだと、入るのを邪魔したというところですよね。こちらですね。そしてこの浪速というのは、浪早の鉛の形かどうかということがよく言われていますけども、要するにここが潮の満ち引きがですね、非常にこの激しいというところで、そのようにして付けられたんではないかというところなんですけども、実際にこの日本書紀の慶光期の28年には、浪速の柏の渡りの神というですね、神が実際に出てくるので、そういった関連でもですね、こちらの記録と同時に参考にできるかなというふうに思います。要するに、まずは浪速に来たっていうところですよね。で、その後に今度は田島というところが出てきます。こちら田島の国なんですけども、兵庫県の北部というところで、こちらはこの回るというんでしょうかね、帰って泊まると。いうことで、そしてこの国に泊まったというところなので、こちらはこの、要するに、浪速に入ることができなかったので、田島の国ですね、陸路を通って、そして日本海に入ったんではないかというような経路も考えることができます。経路ですけども、こういったですね、ところから、わかることができるというところですよね。結局は田島の国に泊まると、とどまるというところになります。で、いよいよこの田島というのがですね、名字というんでしょうか、名前としてたくさん出てくるわけなんですけども、まずはこの田島の又男の娘ですね、娘の舞摘というですね、人と、この、目取ってっていうんですか、結婚して子供が生まれたのが、田島の諸助というところで、初期にはこんなですね、田島の諸助ですかね、に当たるというふうに、解説しているところもあります。で、次のスライドからですね、田島さんがずっとこう出てくるんですけども、田島のひねさんとかですね、そしてその子供の田島の、ひならきさんですね、ひならきさんが出てきて、そして、最終的にこの3人の子供がそこから生まれてくるということなんですけど、その3人がですね、田島森というですね、こちらはこの田島森は水任記、水任天皇の城に出てくる、ということで、その時に常世の国に使わされて、時宿の核の木の実を求めてきたと、探していったというような内容が書かれています。そして田島森と田島の日高さんですね。これ3人が生まれるんですけども、清彦さんがこの、こちらの田島の姫ですね。田島の姫をめとってですね、生まれたのがこの菅野諸という人で、そして菅野諸と同時にこの次のこの妹って書いてますので、これは妹でしょうかね。平富さんが、こちらの菅釜由良富ですね。由良富さんが生まれてくるというところになります。で、次にこちらの田島の日高さんが、この目取るんですけども、こちらのですね、
名誉をめとるというところで、先ほど出てきた平富さんですね、をめとって生まれたのがですね、葛城の高ぬか姫の命が生まれて、まあ、子供として翁方らし姫の命が生まれたというふうにこう書いてあるわけですね。まあ、このような系図が、まあ、こちらに今簡単に図を示しましたけども、まあ、翁方らし姫が、まあ、誕生してくる、まあ、そういったですね、系図が載せられているというところです。で、先ほどの雨の日僕からの系図を見るとですね、まあ、こんな感じで、ずっとこう、系図が、流れていってですね、まあ、こちらの翁方らし姫が生まれるまでの、まあ、一つの系図になってきますけども、ずっとたどると、まあ、雨の日僕になるというようなところになります。で、次にですね、宝物を、まあ、持ってきたというようなところなんですけども、こちらですね、何かを持ってきましたと。で、この宝を持ってきたんですけども、この玉のですね、宝だということで、玉津宝っていうんでしょうかね。を持ってきました。まあ、これは要するに尊くてめでたい宝という意味があるというふうに、こう解説ではなっています。それが玉を2貫ですね。2貫持ってきました。まあ、これは玉二つらというふうに呼んでいるみたいなんですけども、玉を尾に貫いたものという意味があるということですね。二つと、そして、ヒレというですね、出てきます。これ四つ出てくるんですけども、振り波のヒレっていうんですかね。波振るヒレ。まあ、こちら、波振るのヒレですね。波を切るヒレとかですね、風を切る姫。まあ、これはこのヒレというのは何かこう、呪力を持った、そういうものだというふうに解釈をされていますよね。ですから、こういったこの海洋的な要素が非常にあるんじゃないかというふうに考えますね。波をこう防いだりとか、波を切った、風を切るとかですね、そう沈める、風を沈めるためのヒレだというふうに、まあ、解釈することができます。それから、興津鏡とか、へつ鏡。これも興津とかです。津とか、へってなっていますので、これもやはり海岸とかですね、海洋の関連が非常に見えてくると思うんですけども、まあ、全部合わせて、やくさというふうに、8つの種類の、まあ、宝ということで、こちらに玉とヒレと鏡ということですよね。まあ、こういったことを考えると、非常にこの三種の神器なんかもですね、関わってくる内容なのかなと、って思ったりもします。そして、出石の山へですね。山へに、名前の神になりましたというふうになってるんですけども、まあ、こちら実際に兵庫県の出石郡の出石町の出石神社に、まあ、祀られているというところで、まあ、出石の山へという狼がですね、こちらにそうなったというふうに、こう、載っているわけなんですね。で、これがまあ、こういったこの宝物がこういった神になったということでありますから、まあ、雨の日僕がそういったものを招来して持ってきてですね、そしてこちらにこう、まあ、伝えていったというのが考えられますし、まあ、そういった集団が、まあ、こういったものをまあ非常に、象徴的に持っていたというところも考えることができるんではないかと思いますので、まあ、一個人というよりはまあ一つの集団とかですね、何か、そういったこのものを、まあ、信奉する、そういうこの宝物を信奉する集団だというふうにも考えることができると思います。水任のですね、こちらの日本書紀には信奉を持って田島の国に渡来しましたというようなことが書いてありますので、まあ、それも一つのこう、参考になるんではないかと思います。はい、今日は雨の日頃最後のその3ということでお話をいたしました。まあ、雨の日も最終的にはですね、翁方らしい姫が出てきたりとか、それからその宝物ですね、こういったものが出てきたということで、まあ、これに関連してですね、もう少しこう詳しく、今後、まあ、時間があればやっていきたいなと思います。今日はですね、この古事記の記事だけを解説しましたので、今後もしかしたら、この翁方らし姫と雨の日僕の関係とかですね、この先ほどの8つの宝物と日本書紀にある宝物をですね、比較しながらまたお話を進めていきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。